網走の港では沈没原因の究明の鍵を握る船体の捜査が本格化しています。海難事故の捜査を指揮していた元第三管区海上保安本部長が3つのポイントを挙げました。船体を引き上げてやっと捜査に着手できたという、まさに今が入り口なんですね。本格的な捜査というのはまさにこれからです。こう話すのは横浜市に本部を置く第三管区海上保安本部で本部長を務めていた日本水難救済会の遠山敦史常務理事です。海底から有力な物的証拠である KAZUBAN が引き上げられたことで原因究明の鍵を握る船体の捜査が本格的に始まりました。なぜ KAZUBAN はあの日沈没するに至ったのか。遠山元本部長は船体の捜査で3つのポイントを挙げています。ダメージが3箇所あったという話も聞いております。どこに穴が開いていて、それがいつ生じたのかと。レバーが前に倒れていた場合、運航中に船首が浸水した可能性、またレバーが中立だった場合、何らかの原因でエンジンを止めた可能性、一方レバーが後ろに倒れていた場合、障害物を発見して避けようとした可能性があると指摘します。これは船内の時計があれば、それが止まった時刻によって、この船が沈没した時刻というのを推定できますし、 GPS 機能付きの、スマホやタブレットを持っている方がいて、それが船内に遺留されていればですね、この船がどういうコースをたどって沈没したのかというのが特定できるかもしれません。業務上過失致死の疑いで捜査を進める海上保安庁、最大の焦点の一つがKAZUBANの運航会社の桂田精一社長に刑事責任が問えるかどうかですが、遠山元本部長は捜査は長期化するとの見通しを示します。一番大きなポイントは、やはり誰がこういう荒天が予想されるところで出航するという判断をしたのかというところですね。じゃあ早くても半年、たすれば1年とかそれ以上かかるというふうに、見なした方がいいと思います。